だけど。おーおー、あ、アジじゃん、アジ。アジ？アジ。はい。アジじゃん、アジ、アジ。アジ。アジ。どれくらいのサイズだっていいの？っていうか、あ、いや、これ。あれとくしゃくしゃになっちゃう。先にでっかいの釣ったのは俺のだよ。すごいね。俺が一発目釣ったよ。喧嘩しない？しないしよ、だいぶ鱗取れてる。すごいね。いいでしょ。出てきた。なんで出てくるの？あ、フグ。すごい。頭下げないでよ。さっきみたいな。あ、膨らんだ。フグかわいい。フグだって。爆発とかしないよね。フグ。やった俺フグ。いる？すごっ。フグ。え？リリースします。動かないで。フグは食べられないのでリリースします。バイバイ。